実は我が家児童手当人の7倍もらえます。知らないだけで1500万損失はたった1分でできるあることをするだけで約230万の児童手当が総額1700万もらえるかも。難しい条件は全くなくて、児童手当以外にお金を追加する必要もない費用なのは親が知ってるかどうか。700万があれば教育費は安心だ。余ったお金は家族で旅行したり将来子供にプレゼントしたり、子供の人生の選択肢をたくさん増やしてあげられる。誰にでもできるこの方法だけど、実はおすすめできない人もいる。方法の詳細とおすすめしない人の条件概要欄に書きました。